皆さんこんにちは。生体やみやびの宮口です。彼氏のいびきがひどくてもう眠れないというね、彼女さんから一緒に当店に来てもらって枕作ったりということも結構あります。やはりそういった男性ですね。例えば女性もそうなんですけど、体重が増えて喉周りにねお肉ついてしまうといびき出やすくなったりとか、あと年齢とかでもちょっと筋肉緩んだりしていびきが出やすくなったりとか、いろいろその仕事とかねストレスとかねかなり抱えている方はやはりいびきが出やすかったりもします。いろいろ原因があるんですけれども、そういった寝ている時に筋肉が弛緩してしまって、通り道ですね、それが狭くなるようなタイプのいびきであれば、枕はかなりね有効な対策じゃないかなと思います。実際にそうやって高さの方をね正確に1ミリ単位とかで当店合わせていますけれども、ちゃんと作ってあげるとかなりいびきは出にくくなりますので、そういった点でねいびき対策に枕っていうのはかなり有効じゃないかなと思います。大雑把に合わせてしまうとあんまり効果なかったりしますので、正確に体に合わせて作るのが必要になってきます。